お疲れ様です。今日はワンパンでパスタまた作っていきたいと思います。まあ、先日スープストック東京の、オマールエビのビスクで作りましたけども非常に好評でしたので今日はちょっと趣向を凝らして、また手に入りやすい素材で、美味しいやつ作っていきたいと思います。まあ、材料としましてはニンニクですね。ソースのベースは今日はホワイトソースでいきたいと思いますのでカルボナーラ、それからまあ麺ですね、それから肝になるこいつゴルゴンゾーラ、ゴルゴンです、ブルーチーズですね。かなり好き嫌いが分かれるところだと思いますけれども、まあ、ぜひ最後までご視聴いただきたいと思います。よろしくお願いします。で行ってみよう。では最初に、まあ、油でニンニク炒めていきましょう。オリーブオイルですね。これもちょっと多めに入れていきましょう。こんな感じです。で、火つけます。はい、ケロちゃん火つけて。これ弱火で、まあ、最初は強火でもいいんですけれども弱火でじっくりとニンニクから香りと味を油に移していく、そういう作業をこれからしていきます。だいぶ火が通ってきましたので、まあ、本来ここでワインとかでフランベしてでソースを入れてってなるんですけど今回はワンパンでパスタも炒めてきますのでお湯入れちゃいます。これぐらいですかね。で沸騰待ちます。塩コショウを切らしてますので、コンソメで少し塩分を出しておきます。ケロちゃんの炎のおかげで、だいぶ沸騰が早いですね。大丈夫ですか、ケロちゃん。熱くなってないですか。なってないですね。ケロちゃんも覚醒してからですね、非常にお手伝いしてくれるようになりまして、助かってます。ここで、パスタ入れちゃいましょう。でパスタの真骨頂ですね。もう前3人前ぐらいのパスタが入りました。で先ほどよく炒めたニンニクとあとはチキンブイヨンですね、それからお湯を入れました。で舞茸も入りました。でこのだし汁を吸いながら乾麺がパスタになっていく、茹で上がっていく、そんなイメージです。ちゃんの火の呼吸のおかげで茹で上がりも早そうです。で頑張ってケロちゃん。
麗なお皿に盛り付けて、綺麗な色合いのお野菜でも添えていただければかっこつくと思いますので、ゴルゴンはですね、ちぎります。ブルーチーズじゃなくてもですね、他のお好きなチーズを入れていただいても結構かと思いますので、こんな感じで、完成です。では食いきます。一旦終了。手がチーズだらけ。ちょっとアクシデントありまして、出来上がってこちらに持ってくる間にですね、夜間のお湯を台所に大量にこぼし、それを吹き上げ、立ち上がった時に棚に頭をぶつけ、ちょっとクラクラしてますけれども、お腹は空いてますので食べていきたいと思います。床を拭いてる間にだいぶゴルゴンがですね、溶けてきまして、いい感じになりました。不幸中の幸いですね。でまず最初にこいつ食べる直前にオリーブオイルを少しかけてあげると香りがより一層引き立ちます。ではいただいていきましょう。はい、ゴルゴンも溶けてます。はい、ケロちゃんどうですか。はい、皆さんもいかがですか。はい、どうぞ。こんな感じです。じゃあいただきます。うん、ゴルゴンブルーチーズです。いつものやつで、お疲れ様でした。うまいな。で、いつものアントニオですね。クリームソースね、やっぱりアントニオがよく合う。アントニオのゆえんはドリアの回を見ていただければ詳しくご説明してますので、詳しくのでご覧ください。大体後半戦で大事なこと言ってますので、よろしくお願いします。うん、出来合いというか市販のクリームソース、カルボナーラのソースを使いましたけれども、やっぱこれだけだとですね、やっぱり、ちょっとうんっていう味になりますので、ニンニクをよく炒めて入れたりとか、味の出るお野菜を入れたりとか、まあ、こういった特徴のあるチーズですね、こういったものを入れることによってワンランクアップ、ツーランクアップしたパスタになると思いますので、美味しくなると思います。で、ブルーチーズが苦手ということは方は、チェダーチーズだったりモッツァレラチーズだったり何でもいいと思います。お好きなチーズを入れることでお好きな味に仕上がりますので、チーズありきかっていうところもありますけれども、まあ、簡単にこういったパスタがですねできますので、ぜひ市販のホワイトソースを利用して、美味しいディナーをお過ごしいただければと思います。もし、何か参考になりましたら、ぜひチャンネル登録、通知していただければですね、次回また新しい動画が配信されれば、ご連絡いきますので、またぜひ見ていただきたいと思います。評価の方もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また来週。